こんにちは。浮世組の実習生です。私はリスです。今日は2026年の6月の7日です。トレーニングを始めましょう。始め。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、14、15、16、17、17、18、19、20、21、22、22、23、24、25、26、26、27、28、29、30、31、32、32、33、34、35。はい、終わりました。失礼します。